奈良がお好きな皆さん、こんにちは。奈良を愛する夫婦が運営する奈良10チャンネルです。いいね。大丈夫です。適当でいい。めっちゃうまそう。最後までご覧いただき、ありがとうございました。のんびり更新していますので、またお付き合いくださいませ。